はいどうも、ブラックパンダです。今回のジャンクはこちらです。開封していきます。はい、 MacBook です。ブラパン初の MacBook Air のジャンクですね。知り合いの方が修理していたみたいなんですけれども、まあいろいろあったみたいで、でまあお話しさせてもらって、僕が引き継がさせてもらうっていう形になりました。あとですね、僕最近結構ねアオリイカ釣りに行ってるんですけど、その知り合いの方がね気を利かせていただいて、Pラインいただきました。ありがとうございます。大事に使わさせてもらいます。ちょっと症状の、説明書きが同梱されていたので、ちょっと見てみます。購入時、充電ランプは点灯するも電源入らず、バッテリーのコネクタを外し、充電器だけで電源を入れると起動。その後、バッテリーをつけても起動するようになる。OS インストールのため、一晩電源オンで放置。翌日、電源を入れ直すと途中でシャットダウンという経緯みたいですね。なるほど。それとこのね MacBook の充電器も一緒に送っていただきました。僕 MacBook とか触ったことないんで、もう充電器持ってなかったんですよね。ということで、まあこれはねちょっと安定化電源の数値はね今回ちょっと見れないので、これだけでまあちょっと判断していかないといけないんですけど、まずは動作確認してみたいと思います。電源入れます。スイッチオン。うん、電源入らないですね。ちなみにこいつの型番はですね A1466 MacBook Air 2017、13インチモデルみたいですね。よし、じゃあ早速見ていきたいと思います。分解します。 MacBook の分解に使うネジ、ドライバーですねは星型ネジの、1.2 ミリですかね。変わった形ですね。こんな形です。見えるかな。よし、では開けていきます。お、簡単に開く。ほう、なんかすごいな。パッと見で気になったところといえば、よいしょ、この辺に見える腐食ですね。こいつらがね悪さしてなかったらいいんですけど、これ水没かな。なんか裏側怪しそうですね。なんか見えるな。ちょっと分解を進めていきます。でここにテスターを当てた時かなかなんかに、なんか発火したらしいです。ここのコイルで、こっちのコイルはショートしてるみたいですね。ショートじゃないな。うん、CPU の電源ない。多分ここは大丈夫っぽいですね。あ、こいつショートしてんちゃうかな。ここショートしてますね。ここは OK。 あれ、グランドと繋がってない。切れてはない。わからん。ここも OK。うん、ここですね、まあ、この腐食があるあたりのコイルで、まあ、ちょっとね裏側もちょっと怪しそうなんで、一度もうちょっと分解してね全体を見ていこうと思います。しゃ、取れた。この辺がやっぱりね結構腐食ありますよね。で裏は、裏もなんか腐食してますね。この辺とか、ここなんか飛ん、ん？ここなんかコンデンサ飛んでんのかな、ここ。ここね。まあ、とりあえずこの辺の腐食とかホコリを一旦きれいにして、テスターで測定していきたいと思います。
いやでもすごいな、 MacBook 綺麗な基板。では埃を払ったので、この辺ですね、この辺の腐食してるところを、無水エタノールで綺麗にしていきます。このコンデンサも多分ショートしてんじゃないかな、クラック入ってるような感じですね。後で顕微鏡で見てみます。これで綺麗になりましたね、そしたら顕微鏡を持ってきて、この辺ね腐食してるところよく観察していきたいと思います。はい、まずは一番怪しいところですね。コンデンサちょうどまあ裏側になってたところですね。クラック入ってんのかな、わかんねえな。腐食してこんな色になってるだけかもしれません。まあこれは後でテスターで調べてみます。でずっとこっち行ってこいつかな。まあ腐食のダメージは基板まではいってないかなって感じですね。こっちの表側ですね、この辺とかも腐食してたんですが、まあ大丈夫そうかな。顕微鏡出したついでにこのまま、全体ですね目視確認していきたいと思います。まあ、特に異常がなければねカットします。はい、特に目視で異常はですね、ここの、まあ、コンデンサの焼けてるところ以外は異常は見られませんでした。ですので、こいつですね、多分もうショートしてると思うんですよね。ショートしてますね。こいつ、このコンデンサを取り外して、ショートが収まるか見ていきたいと思います。よし、取り外したコンデンサですね。こいつが犯人だったらいいんですけどね。 OK、 こいつが犯人ですね。これで基板上のショートが収まってるかどうかですね。40オームか。40オームってどうなんやろ、何のラインかちょっと分かれへんけれども、とりあえず0オームではなくなりましたね。さっきショートしてた、コイルですね。ああ、ここも抵抗値ちゃんと上がりましたね。はい、取り外したコンデンサ、回路図調べて10マイクロファラドっていうことが分かったので、ドナーからですねこいつ、ちっちゃいですコンデンサね取ってきました。こいつを取り付けていきます。仮組みして動作確認しちゃいたいと思います。はい、ここまで組み上がりました。そしたらですね、電源挿して、あれ、あ、え、なんか、あ、回ってる。挿した瞬間 CPU ファン回りましたね。起動するのかな、どういう状況。あ、なんか落ちたよっしゃ起動した。ストレージが入ってないんでこういう表示が出てると思うんですけど、 Mac って確か専用の SSD かなんか挿さないといけなかったはずだと思うので、と思ってないんですよね。どうしようかな、まあ、とりあえず組もう。お、リンゴバグ出た。今ですねリカバリーモードを起動しようとしているところです。ちょっとね時間がかかるみたいですね。はい、ということでリカバリーモード入りました。専用の SSD 持ってないので OS 入れたり、ここから先の動作確認というのは僕の方ではできないので、こちらはね持ち主の方にお返しして、そっちでね動作確認してもらおうと思います。まあ、今回は、まあ、コンデンサのショートをね解消して、まあ、起動まで行ったっていう感じですね。はい、まあ、多分大丈夫だと思うんですけどね。あ、でちなみに今バッテリー駆動させてます。バッテリー駆動も OK ですね。今アダプター抜いてるんですけどっていう感じですね。まあ、今回初めて MacBook のジャンク触ったんですけどね、基板がねすごいちっちゃいなっていうのと、回路図見つけたんですけどね、基板の方にシルクというか、まあ表記がないんでね、どれが何なのかもうさっぱり、まあ、さっぱりってこともないですけど、まあ、IC の周りぐらいはわかるんですけどね、まあ、どれが何なのかっていうのは結構見づらいなって思いました。なんていうんですか、ボードビュー
のね、使い方とかもね、ちょっと勉強していってね、まあ、MacBook にね、対応してやっていけたらなと思います。まあ、どうしてもね、MacBook 高いんで、Windows のジャンクに行ってしまいがちなんですが、まあ、手頃なやつね、見つけたらまた MacBook とかやっていきたいと思っています。はい、それでは今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。